スリーチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。マリオ高野です。今回ついにこのソルテラ一般試乗会、一般道の試乗会やってまいりました。今回乗るのは、トップグレードの ET-HS という、ね、グレードでございます。20インチタイヤ装着の AWD ということでね、これをですね、一般道そして高速道路を走りながら、やはりね、電気自動車なんで音静かですねとかね、なんかスムースですねみたいな、それは当たり前じゃないですか。ですがスバル車らしさね、我々こうスバリストがおお、スバルの電気自動車やっぱちげえなと、やっぱスバルだねと、この瞬間がスバル車だねみたいな、それが一体どこにあるのかですね、それを一番このやはりメインテーマとしてですね、探りながら、いろんな場面乗っていきたいと思います。はい、こちらソルテラの最上級グレード、HS 乗っております。 AWD です。まず一般道走っておりますが、実は昨日もですね、丸一日がっつりといろんなとこ走ったという状態での改めての試乗ということでございますが、前回スビーチャンネルではですね、群馬サイクルスポーツセンターの雪のね、雪の上と、雪の上での印象をお届けした。この一般公道、一般道路、雪の上以外走るのが初めてということでございます。やっぱりですね、雪の上での印象もですね、前の動画で語りましたが、やっぱり一般道走った方がこうより印象がね、やっぱり全然またいいというのが第一印象で、一言で言うと、いい車感、本当にこのコンフォートで、コンフォート性は高いんだけど、操縦性も高いし、という、嫌な動きがないとか、本当にね、いい車感、動的な質感、スバルが最近よく言う動的な質感、本当高い、それがまずやっぱり圧倒的な印象として残るということでございまして、電気自動車なんでね、音が静かとかね、このバッテリーの低重心感とか、それももちろんすごく特徴としてあるんですけど、それどんな電気自動車でも言えることだったりしますが、それに加えて、やっぱりサスペンションのセッティングと、このステアリングのやっぱりその操作に対する車の動き方は、やっぱりいろんなメーカーの、特徴がすごく出ると思うんですけども、だから電気乗車でね、スバルらしさとは何ぞやと、スバルらしさどうやって出してんだみたいな、おそらくそこが一番我々的には気になるところになるわけですけども、それをいかにしてこの普通のというかね、他の電気乗車と、それとやっぱ違えなみたいな、やっぱスバルだねみたいな、そういうところはどこにあるのかなということをずっとこう探りながら、乗ってるわけでございますが、まず本当にこのいい車感ね、これ結構スバル最近の車、アウトバックだろうとレヴォーグだろうと S4 だろうと、あるいは BRZ だろうとですね、結構共通してその動的な質感の高さ、がものすごくこう底上げをされてる。でこのソルテラも、そのまさに延長というか、さらにもうやはりワンランク上、値段的にもね、だいぶ上がるわけですけども、現状私よくスビーチャンネルでもですね、スバル車史上最高に乗り心地がいい車は今のアウトバックですねみたいな、そんな話してましたが、だからちょっと質が違うんでね、なかなか、じゃあどっちが上、じゃあアウトバックとこれどっちが乗り心地いいんだって言われると、なかなか一言では言い切れないところあるんですけど、やっぱりその電気自動車ならではのね、メリット、音の静かさとか振動のなさとか、そんなものを入れるとやっぱりこう、その快適性、コンフォート性がね、やっぱり全く違う次元というか違う領域にもちろん行ってると。でなおかつやっぱり、本当細かいとこなんですけどね、車の細かい動き、アクセルに対する細かい反応、ステアリングに対する細かい反応で、そういえばこれはスバルらしいなみたいなね、ものがやっぱりしっかりとこうね、感じられるところはいいのかな。乗り心地にしてもそうですね、ただコンフォートなだけ、ただ振動をね減らしてるだけではもちろんなくて、この四輪の接地感ですよね、
がしっかり感じられる、まあ、しかもこの車 AWD ということで、やはりこのね VEB 電気自動車の AWD でもですねカタログを見ると常時前輪駆動やはりアピールをしている。で、かたや例えばですけどこれの兄弟車のトヨタの、BR4X は例えばこれ兄弟車のトヨタ版のね BGR頭なんかわけわからない BG4X ごめんなさい BRZ, もう BRZ と WX をもうトヨタがこれ調子になってきてBG4X ね、あの BG4 のあのあのモノマネの2人組をいつもあれあの名前に似てるなってそれで覚えてるんですけど、 BG4X の方はもう AWD もちろんあるんですけど、あのねあっちはねやはり聞くと、例えば一般道でねアスファルトで乾いたアスファルトで普通に転がってる時はやっぱり、ね、リアはほとんど、ま、回すない、あの駆動配分しないらしいんですね。でまあ加速する時とかあるいはね、まあ、状況変わるともちろんがっつり四駆になるんですけど、やっぱトヨタはやっぱりそういうね、まあ、いわゆるスタンバイ四駆的な制御をしている。でもやっぱりスバルの方はやっぱり昨日も確認しましたけどね、あとそう表示が出るんだ、表示がね四駆の表示が出るんですけども、これかはい、やはりね、まあ、今ちょっとトルクの量がねすごい控えめですが、こういうねアスファ乾いたアスファルトでタラーと転がしている時でもまあおおむねこう50-50の状態で駆動しとる、まあ、いわばビスカス LSD 付きセンターデフのスバル車の四駆と同じような状態で走っておるということで、まあ、必要ないからもうリアは、ね、駆動しないでいいよね、電気もったいないよねではないというね、やはりそこは常時四輪駆動貫いておる、まあ、これでも一番らしいんじゃないかなというね、なんか最近何台かこの AWD の電気自動車乗りましたけど、やっぱりね必要ない時は肉なんですよほとんど。でもスバルはやっぱりこういう必要ないという言い方も語弊がありますが、常時四駆やってるということで、本当だったらねちょっとでもね航続距離稼ぎたいですから、いやいや電気の方はちょっともう必要ない時はほとんど肉にしましょうみたいな、やっぱその発想やはりスバルにはないと、これが多分ね最大のポイントではなかろうかなというね、昨日から乗ってる時の印象ですけども、まあ、そういったやっぱり制御面でまずらしさが出てる、まあ、それゆえにね本当の一発目の試乗会があんな雪のね雪の道で始まってると、スバルのねソロテアの方は、まあ、やっぱりそこもその時も思いましたけども、まあ、やっぱりそういう本当のその駆動力に対する考え方はね全く揺るぎない同じというところでですね、あのらしいのかな、スバル車らしさね、というのがねやはり改めてこの一般道をたらっと転がしてても感じられるところですね。でなのでまあそんなこうねいわゆるメカニカルなロック状態みたいなね DCCD のロックみたいな、まあ、そんなガチッとしたものはもちろんないし、フリクションみたいなものもないわけですが、まあやっぱりこの特にFF との乗り換えるともう明らかに、あ、四輪もう本当四つ足の動物がしっかりとこう地面をね掴みながら進んでおるなという感覚が常に得られている。あ、これスバルの AWD だよねみたいな、フォレスターだろうがですね、インプレッサー G4.1.6i だろうが WX だろうがですね、全てに感じられるその、接地感とね四輪駆動感というところで、これはスバル車ずっと乗ってきた人が乗っても、あ、もう電気だろうがエンジンだろうが何だろうがね、その駆動力で四輪の接地感とその駆動感、そこにおいてはやはりこれまでのスバル車と同じというものが濃いのかなというねところで、だからやっぱりねいろんなメーカー多分電気自動車を作りにあたって自分とこのブランドのねその個性なり乗り味なりを出すのが多分すごく難しいと思うんですけど、そういう意味ではスバルが一番こうやっぱりそこの強みが生きてるんではなかろうかという、ね、らしさを一番出しやすい実はメーカーなんではなかろうかというね気がものすごくしております。はい、では普通にね、まあ、この交差点をたらっと曲がり、そしてこのステアリングがねまっすぐに戻る手応え、まあ、この辺はだからね最近の SGP で感じられるねそのステアリングのこの操作に対する車の動き、あるいは車の動きから入ってくるステアリングへのフィードバックの手応え、
これが最近の SGP のボディでよく感じられる手応えそのものかな。まあ、この車はね、まあ、厳密には SGP では厳密ではないわけですけども、やっぱりその、なんていう考え方みたいなものは多分生かされてて、で、ドライバーが車から感じられる手応えみたいなものは、やっぱりそこもこう共通をしておる。ああ、これ全然なんか違うボディだよね、これみたいな。剛性高いけど全然違う、なんか車体っぽいな、みたいな。まあ、それ意外と感じないという。特に最近のスバル車の、その、味の、部分が、本当にこう、再現されているというかね、まあ、多分その構造的にね、やっぱり近い技術が使われてるからだと思うんですよ。まあ、その結果、なんか最近のレヴォーグとか、アウトバックとか、の感触がやっぱりね、結構出てると。それに加えて、やっぱりパワートレインの振動のなさ、この音の静かさ、ね、まあ、その電気自動車のメリットが、なんかスバル車の乗り味の気持ちよさを、電気自動車ならではの、そのね、メリットが、なんか後押ししてるみたいな、意外と逆かなという、ね。電気自動車の味にスバル風味がペラペラとあるんではなくて、結構スバル風味の上に、下から電気自動車が押し上げてくれてるみたいな、なんかイメージ的にですよ。というところで、意外とね、私乗る前は、まあ電気自動車、まあ大体みんな一緒だよね、みたいな。まあちょっと素晴らしさなくもないかな、みたいな。なんかそんなこう、感想になるんではないかなと思いながら実は乗ってたんですけど、一般道とかね、山道走ってると、思いのほか、スバルっぽいな。というところがね、結構その、なんて言いますか、期待、いい意味で期待、ちょっと予想がちょっと僕の中で実は裏切られました。まあ、別に僕電気自動車興味ないからね、今までテンション低かったわけでは決してなくて、僕は電気自動車興味ないから、深夜さんが発表会行ってた、そういうわけではもちろんなくてですね、たまたまですけど、で、今回も、いやまあ、電気かと思いながら乗ってるわけではもちろんなかったんですが、ああ、なんかね、でもね、本当に、意外と電気自動車でもやっぱり味というものは、特にスバルがそう、やっぱ出しやすいんだなというね、それはやっぱり、なんか嬉しい新しい発見ですかね。で、これね、まあ、今タイヤが上のグレードなんで20インチの、銘柄はアテンザじゃない、アレンザ、DS の。まあ、すごいね、コンフォート性が高くて、総合力の高いタイヤ。で20インチで、まあ、扁平はね、50なんで、まあ、そんなペラペラなタイヤでもなく、ある程度エアボリュームもあるんですけど、まあ、その20インチ履いてて、今人間、男性が3人乗ってる状態。あとカメラの機材なんかも乗ってる。まあ、ちょっと重たい状態ですけど、まあ、若干その、入力の、ゴツゴツ感みたいなものはね、機能より感じる。やっぱ機能よりこれ重たいからかな、車が。若干そのね、路面の入力はしっかりとこう伝わってはくるんですけど、まあもちろんそのね、角はないし、これまあ、運転付き、走り好きの人からすると、まあ路面のインフォメーションとして、なんちゅう、ポジティブに感じられる類の入力かな、とも思います。で、まあブレーキの方もね、そうね、まあブレーキね、このハイブリッドとか電気自動車になるとね、どうしてもこうブレーキのタッチが、純粋な内燃機関の車に比べると、やっぱりちょっとなんかスイッチ的だったりね。なんかこう、どっかしらわずかながらもこう、違和感みたいなものがあったりするもんですけども、現状そんなないのかな。ちょっとね、もうちょっと効きが、初期の精度もっとガツンとっていうのはなくもないですが、希望としてはね。まあ、そこはやっぱりこの車のキャラ的に、まあいいのかな。現在地周辺のおすすめスポットが見つかりました。はい。やったらこのナビがね、いろいろその、いろんなものとつながってるんで、いろんな情報がね、随時入ってくるというね、そういうのもありますが、はい。あとまあそのね、運転感覚というか、まあ今回、ボディのサイズが、まあ全長全幅なんかはね、フォレスタよりも、なおも大きいと。アウトバックほどではないのかな。まあでもやっぱり、日本のね、車としてやっぱちょっとでかい方になる。しかもその、割とデザインの造形もね、いろいろ凝ってるので、例えばこうフロントのね、ボンネットなんかは全く今見えませんし、やはりこのボディの四隅の感覚はですね、そこに関してはこれまでのスバル車の方が、掴みやすいと思ってたんですけど、それこそこの間の雪の道とか、
ちょこちょこっと狭い敷地内を転がしている範囲においては実はそう思ってたんですが、まあ、昨日からずっとこの一般道を走ってて、まあ、ボンネットは見えないんですけど、意外とその左の角の感覚とかですね、意外と分かりやすいし、で後方視界もですね、やっぱりちょっとこれまでのフォレスターとかアウトバックに比べるとやっぱり悪いんですけど、でもそれでもそんな決定的に困ることはないし、まあ、あとは今時の車らしくカメラが充実しているので、まあ、そこは補えるというところで、このだから一応ね、まあ、この車でもゼロ G安全に基づいたっていう、あのことはもちろんスバル言ってるわけですけども、これまでのそこに関してはちょっと違うところやっぱりあります。でこのやはりこのメーターのね、配置とかですね、その辺の感じがこれまでのスバルの着座環境、運転環境とはやっぱり多少違うんですけど、なので今までのスバル車ほどにですね、乗り込んだだけでおお、ただいまお帰りみたいな、あの我が家に帰った感はです実はないんですよ、この車に。ああなんか俺スバルに帰ってきたな感が実は乗り込んだ瞬間にあんまりないんですけど、でも走り込んでいくと、まあ別にね、困ることはない。うわ、これ前見えへんから、ああしんどいわ、みたいな。そういうことはない。ということで、まあ、結果的に取り回しただから悪くないというね、ものになったのかな。まあ、結構それは長く乗って感じました。でまあ多少狭い道入っても、ね、だいたい割と左の端っこの感覚は、まあ、これまでのスバル車とそんなに変わらないレベルで、運転できるかなと。まあ、ちゃんと三角窓なんかもね、ちゃんとあるし、そういう、スバルらしいとこもあるんですけど、結果的に、そういう運転環境、取り回し、ボディの感覚は、いいのかな。まあ、このサイズの車の中では多分、いい方だと思います。あとね、そうそう、今ね、今、運転のモードとしては、ドライブモードのね、選択があって、今ずっとエコモードで走ってました。でこの車、まあ、モーターの出力が、前と後ろに、ねまあ、モーター1個ずつあって、80kW80kW、だから馬力に換算すると大体108馬力ずつかな、トルクでいうと169Nm が、まあ、1個ずつ乗っかっておるということで、まずこの一般道をタラタラと転がしている分においてはこのエコモードでね、何の不満もない。まあ今ちょっとノーマル真ん中にすると、まあその瞬間、やっぱりね、やっぱなんかトルクアップ、急にその瞬間からやっぱトルクがアップしてるなっていうのは、それはね、即座に感じられます。これは、ガソリン車の SI ドライブの I から S にしたよりも、おお、あなんか今瞬間的にパワートレーン、今元気になってるよね、みたいなものが感じられる。で、アクセル、その回路に応じて、回路に対するトルクの出方が明らかに太くなってる。でもそれをスポーツ、パワーにすると、まあなおそうですよね。で、今パワーにしてます。パワーにしてますが、まあもちろんその、ガソリン車のようにね、音が上がったり、こう、モーターの回転が上がるっていう感じではないんですけど、トルク感が明らかに増すという。これはちょっと独特ですよね、やっぱり。電気自動車ならでは。かなと。はい。で、やっぱりこのね、パワーモードにして一番のやっぱり違いは、やっぱりアクセルをガバッと踏んだ時のね、ダッシュの強力な感じですよね。で、このソルテラは、AWD で0-100km のタイムが、まあ、6.9 秒ぐらいかな。だからそのタイムだけ見たらそんな速くないんですけど、やっぱりこの、ゼロ加速ね、ゼロからの発進とか、ゆっくり走ってる時からの、加速力がやっぱり電気自動車ならではのドカンというものがあるので、体感値としての加速は、0-100km 6.9 秒とは思えない、もっと早い、5秒切ってんじゃないかと思うような体感的な加速はあります。ただやっぱ、その先ね、ガバーッと踏み続けたその先はやっぱりね、そんなに伸びないので、結果的に0-100km 6.9 秒ぐらいに今なるんかなという。だから電気自動車としてはそんな速い方ではないんですけど、やっぱりその、もっとその、踏んですぐの領域は、もちろん電気自動車ならではの、ガツンという、うおーみたいな。まあ、首がボキッと折れるまでいかないですけどね。ちょっとこう、自分の体液が背中に寄っていくくらいの G は出るので、まあ、それはこうガソリン車には出せないとこですよね。なんか0-50mみたいなものを測れば、むちゃくちゃ速いですね。というものが、このパワーモードにすると、
得られる、まあ、それまた高速道路で試せればと思いますが、で今ですね、そのいわゆるこのワンペダル操作的なね、回生エンブレが強烈に効くモードではないモードにしてますが、それをこう S なんていうか S ペダルね、あ今 S ペダルにしました。 S ペダルにすると、まあ、明らかにこのアクセルの踏む感触がね変わって、あの停止まではあんまりいかないんですけど、ほぼほぼ、まあ、いわゆるワンペダル、アクセルペダルのオンオフだけで加減速ができる、まあ、特にこういう市街地でちょっと混んだような状態だと最終的に止まる以外はほとんどブレーキいらないみたいな、ね、これもメーカーの、ね、考え方が結構出るとこですけど、あの、まあ、スバルとトヨタは、完全停止まではね、完全停止はやっぱりフットブレーキでちゃんとやりましょうという考え方なので、そんなにこう強力に効かさないですね。でこの S ペダルとですね、このパドルシフトね、パドルシフト S ペダルを解除して、このパドルシフトでこの普通の車のねシフトダウンのようなものをすると、まあ、これでその要はエンブレの強さも調節がねできるわけですが、これと S ペダルどう違うんだみたいなのがあるんですけど、まあ、S ペダルの方はもう一つ押すと、まあ、かなり強力にエンブレが効くモードに瞬時に変わる。でこのパドルシフトで、マイナス操作をすると段階的にエンブレの、強さが調節できる。で一番強くしてもやっぱり S ペダルまでは強くならないということで、まあ、使い分けで、なんかもうこんな渋滞みたいなところで、ね、一般道で本当ゴーストップが多いタラタラな時は多分 S ペダルがちょうどいい。でもうちょっとこう流れるペース、もうちょっとワインディングみたいなところとか、もうちょっと早くですね、交通が流れてるところだと自分好みのこのパドルシフトの調節で、あこれぐらいのエンブレにしたらちょうどいいかなみたいな、そのなんかギア比の調、やっぱりこうギアの調節をする感じですね。やっぱりね、このパドルシフトでその操作をするだけあってですね、こっちの方は まさにミッションで言うと低めのギアと高めのギアを選ぶという感覚でエンブレの調節ができると。だからいうことで、この S ペダルとこのパドルシフトでの調節はやっぱりこう違うねものになってて、まあ、人によってはもう俺もずっと S ペダルでいいよっていう人いるかもしれませんしね、人のその運転スタイルに多少違うと思うんですけど、まあ、逆にその幅広く合わせられるということで、でこれもだからね、スバルのソロティアの方にだけついておるという、このパドルの方、あとあのスバルソロティアでもね FF の方にはつかないんですよね、四駆だけということでですね、まあ、やっぱりその四駆のトップグレードが走りでもやはりね、一番いいと、車好きが楽しめる、まあ、ものになっておるということですね。はい、で今ですね、S ペダル使っている状態で、今私アクセルをオフにして赤信号が来て止まろうとしますが、まあ、完全停止まではしない、やっぱ完全停止は最後このフットブレーキでちゃんと止める。ただちょっと上り勾配だとね、 S ペダルでも完全停止まで行っちゃいます、上りだとね。まあ、それぐらいこの S ペダルはまあまあフットブレーキの減速に近いぐらいの減速 G がかかる、ね、まあ、もちろんブレーキランプも点灯するので、後続車がドキッとしない程度には程度で範囲でまあまあ強めの減速がかかるということで、まあこれは本当に、ね、まあ、他社ではワンペダルってよく言うように、市街地ではほぼこれだけで、完全停止以外は S ペダルでアクセルの操作のみでほぼほぼなんか減速をするという行動は賄えるのかなということで、ただこう、ただ、まあ、市街地からもうちょっとこうペースが速いというか、まあ、例えばワインディングみたいなところ行くとちょっと効きすぎるんですね、この S ペダルね。だからワインディングみたいなところに行くと S ペダルではなくこのパドルシフトにあるこのね回生ブレーキのその調節で、あ今ちょっと これぐらいのカーブやったらこれぐらい、この2個目くらいがいいかな、あ3つ目がいいかなみたいな、ね、もまあやっぱり街中ではやっぱり S ペダルの方が一番回生の効率も良くて、ペダル操作もアクセルだけでほぼほぼいけると。だからやっぱり市街地では S ペダルで、ちょっとスポーティーに
もうちょっと速いペースでくねくねっと走るようなところではパドルを使うと、それで自分の好みで調節をしていくと、やっぱそういう使い方になるのかなと。で、まあ、なるべくやっぱ電気も稼ぎ、あの発電もねしたいので、基本だから S ペダルを使う場面がかなり多くなると思います。市街地ではほぼ S ペダルかな、そんなもんかな。なんか S ペダルにすると、まあ、車のエンジンでいうそのスロットルとエンジンの反応がいいよねみたいな、ね、そのスロットル踏んだらグワッ、ね、あのトルク出るし、ね、ちょっとでも緩めるともう減速が直ちに始まるので、その、ね、ドライバーの操作に対して車の反応は、まあ、よりこう分かりやすいというかね、まあ、よりそのパワートレーンだけの反応は良くなりますよ。でこのワンペダルも多分っていうかためのなんか電気調子だともっとこう極端にもう本当におブレーキだねみたいな、まあ、それも多少調節ができたりもするしますけど、結構 もっと効くものが多分多いと思うんですが、このソルテラと BG4X に関してはそんなには効かさないです。それはやっぱりそのなんかドライバーの感性に寄り添ってる制御とも言えるのかなという気がしますが、はい、今 S ペダルの状態で、まあ、ゼロからまずブレーキ離すと、まあ、本当に弱いクリープで、アクセル踏むと普通に、このアクセルオンに対する、まあ、車の動きは変わらない。アクセルオフにした時の読んでまた動き出した途端も前が詰まってきたので、アクセルを今緩めると結構強めのエンブレで、止まろうとした、そっちも今流れたのでまたアクセルオンにしてます。でアクセル踏み続けてる状態においては通常時と別に変わるな、あのそうね、やっぱりあの S ペダルだとアクセルがねちょっと重くなるというかね、やっぱそのそうね、トルクの出方もちょっと変わってきますね。あの踏み続けてる時のパワートレーンの感じで、今アクセあの S ペダルを解除にすると何やろな、なんかこう引っ張ってるものがなくなる感じですかね。やっぱりこの S ペダルにしたらオンにした瞬間にアクセルを踏んでる状態でもフリクションまでいかないですけど、やっぱりこのなんかこう止まろうとしてる作用がすごいかかってるなっていう。で今赤信号で今僕私ペダルをオフにしました。で多分これ感覚的には効きすぎてるんですよ。本当はもうちょっと前で止まりたいんですけど、今ちょっと効きすぎた。今ちょっと速度がね、ゆっくりなんで。でも、完全停止までは、今ちょっと緩い上りなんでね、これ微妙だな。止まるかもしれん。あ、止まらんな。今これ本当にわずかに 0. 何度が上り勾配ですが、まあ、それぐらいだと、やっぱり、ブレーキペダルをちゃんと踏まないと、完全停止はしない。で、今また、青信号になって、りましたんで、そうね、やっぱクリープもちょっとあれかな、ちょっとこう止まる方をやっぱ優先してる感じですかね。あとその回線を強くしてる、ちょっともう電気をやっぱり稼ごうとしてるんかな、発電を。で今また流れ出しまして、 S ペダルのまま今40キロのアクセルをじわーっとしか踏んでない状態ですけど、まあ、違和感は何もない。ただオフにするとなんかこう引っ張ってたものがなくなるように スーッとこうフリクションが減ったようにスーッと流れ出す。でアクセルオフにした時もそんなに減速 G はかからない、回生ブレーキもそんな強くは効かない。でまた S ペダルで今まず信号変わりました。そうね、40キロくらいだと S ペダルでもちょっと効きすぎるくらいかな、もしかしてね。ちょっと効きすぎてるなという時はアクセルをもうちょっと踏み足しながら、ね、今そうね、今完全にペダルオフ状態でほぼほぼ停止線の方に、最後車は止まろうとはしないのでフットブレーキで止めると。これ多少その慣れというか自分のね、自分がこう安心して止まる感覚ってそれぞれあると思うんですけど、
まあ、とにかくこの市街地での40キロぐらいのペースで流れてる領域においてはちょっと効きすぎるぐらいですかね。まあ、それ効きすぎるなと思ったらまあちょっとアクセルもうちょっと踏んでればいいわけですけど、はい。あとまあこのソルテラの、まあ、運転環境の一つの大きな特徴で、まずこのトップマウントメーターね、メーターのこの表示の部分がですね、まあ、かなり奥よりほぼほぼフロントガラスの手前くらいにあって、なおかつ、ステアリングホイールの径が、35π ということで、まあ、ちょっと小径になっておると。で、まあ、このレイアウトってもちろん他の素晴らしさにありませんし、止まってる状態で見てるとね、これはちょっとメーターがね、メーターとこのステアリングも干渉するし、視覚的にね、これちょっとひょっとして見づらいんじゃないかなということもちょっと思ったんですけど、まあ、ずっと乗っててですね、意外とこのメーターがまずね遠いっていうのが、あれです、ディスプレイ、ウィンドウにね、ディスプレイが出て窓ガラスに速度とか出るような、まあ、あれに近くてですね、やっぱりドライバーの目線の先にやっぱりあるので、この辺にメーターがあるより、やっぱりこの目線はやっぱ少な、目線の移動はね、ドライバーの目線の移動は少なくていいのかなというのをね、すごく感じました。なのでこのトップマウントメーターの視認性っていうのは思ったよりもいいのかなと。でこの太陽が当たっててもね、どっかが 見づらくなるっていうこともないし、確認がしやすい。で、確かにこのね、ステアリング、僕のね、ステアリングの位置、今ちょっと割と低めにしてますけど、まあまあまあ、このテレスコ、チルトで言うと真ん中くらいにしてますが、まあ、一番上にするとね、まあ、僕の体格だと完全にこのホイールが被って見えないですけど、まあ、自分のその好きな位置に真ん中くらいに合わせておくと、メーターに表示される情報は何も遮られない。だからうまいことできても、このメーターもね、下の方は何も出ないんですよね。だって上の方にその表示が集約をされてる。ということでですね、まあ、よっぽど極端、俺はもうステアリング上がいいんだみたいな人はね、人で小柄な人は見えなくなると思うんですけど、そうでない限りは、このトップマウントメーターの視認性は思ったよりいいかなという実感があります。特に高速巡航してるときも本当思いましたね。と目線の移動が少なくていい。で、まあもっと言うと、もうね、なんちゅうか、あんまり言いたくはないですが、中年になるとこう近いものは見づらくなるというね、ありますが、こう遠いとね、その、何目のレンズがね、負担が少ないわけですよ、要は。ずーっとピントを遠くに合わせとけばいいんで、この辺にメーターがあるとね、まあ、それ、ちょっとまた話が脱線しますが、目のね、レンズのピント合わせのね、トレーニングにはなるんですよね。近いもの見て、遠く見て、遠く見て近いもの見る方が、本当はこの目のピント調節のトレーニングになるんですけど、でもそれ結構、もう、この、生まれてからもうね、織田信長が死ぬ年齢ぐらいになってくるとですね、もう結構そのね、遠く見て、近く見て、遠く見て、近く見てだけで、疲れてくるわけですね、もうね、もはや。まあ、それがね、結構減るみたいな。それ感じました、昨日高速走って。まあ、ずっと遠くだけ見ときゃいい。で、なんとなく入ってくるね。なんとなく視覚に入ってくる数字とか見て、確認がね、できると。いうところで、このトップマウントメーターっていうのは、意外といいなというのがね、すごい実感としてありました。これなんか全部採用でもいいんじゃないかぐらいのね、たぶんデザイン的にね、まあなんかちょっと独特としてやっぱりね、こう、まあ、メカメカしいとも言えますし、まあ、この辺の空間はなんやねんみたいな、なんか、いろいろありますけど、なんか物でも起きそうになったりとかね、ありますが、視認性に関してはね、このトップマウントメーターはいいと思います。で、このステアリングのね、まあ、小径も、まあ、昨日ワインディングいろいろ走りましたが、そんな別に、困ることはないし、そんな極端にね、極端にちっちゃいこともないんで、いいのかな、ということで、まあ、だからちゃんとこうね、デザインありきでは決してない。やっぱこう人間工学的といいますかね、ちゃんと、そのドライバーが楽になるための配置になっておるんだな、ということが、乗り込めば乗り込むほど感じられると。まあ、若干ね、好みもあったりすると思うんですけど、まあ、例えばこれがね、すごい、ピュアのスポーツカーとかだったらね、またこうメーターっていうのはね、いろいろこうこだわりがあるし、なんかこうね、もうちょっと、なんていうか、近くにある方が、なんか、高揚感が高まるとかですね、まあいろいろあると思うんですが、まあこのソルテラというね、まあ、
SUV というキャラの車に対してはすごくいいんじゃないかなというのがね、乗れば乗るほど感じられたところでございます。それではですね、まだまだね、航続距離全然余裕があるんですが、ちょっとね、お昼ご飯の休憩ということですので、この間ね、充電をしたいと思います。ちょっとね、この、ザ・浜の子さんにはね、急速充電器があるということでございます。急速充電器で充電をして、人間もご飯を食べると。はい、で、ね、これは、急速充電器でございますが、使うときにね、やはりこういうカードが必要と。これいろんなね、なんか加入してるカードとかいろいろあると思いますが、今回我々は試乗会ということでね、ちょっとご用意いただいたカードを使うということで、で大体こういう IC カードをかざすところがありますんで、置くとピッと、さっき音が鳴ったからもうあれか、反応してんのかな、ちょっとなんか案内が何も出ないね。あ、充電できます、できます、はい、なのでできるということですから、もうこれを引っこ抜いて、よいしょ、これをですね、刺せばいいだけということで、これガソリンの給油よりね、実は簡単というか楽といいますかね、はい、急速充電器は左側ということで、これね、サイズが違うので、間違えることないんですけど、よいしょ、はい、これ刺さる、で充電できますということで、充電開始、これ、お、充電準備中、はい、はいはい、絶縁試験中、ちょっとこれ表示が充電中、あ、充電始まりました、はい、問題なく充電が始まりました。残り29分55秒ということで、30分、だいたい30分の急速充電で、このキロワットにもよると思うんですけど、多分 20% か 25% くらいの残量が回復をする、それでまた、200キロぐらい走れるようになると。あ、そんないかんか、100キロぐらいかな、ということです。じゃあ30分充電してる間に、我々ドライバーも栄養をこう充填するということで、お昼をいただきたいと思います。